どうもこんばんは、メガトンです。ファクトリオフリープレイの続きをやります。さあ、前回死んでしまった続きからなので、まあここのねショートカットのアイテムは揃ってるんですが、パワーアーマーなし、武器もないんだね。そういえばね、ハンドガンとか、これは初期装備なんだ。これあれじゃん、死に続ければハンドガン無限に増えてくじゃん。いや、これあってもしょうがないんだけどさ。襲われている。さあ、まずはですね、パワーアーマー作んないと始まらないんで、パワーアーマーを作ってから、コメントいただいた内容の修正コーナーに入りたいと思いますよ。パワーアーマー、これね、遅い、足が遅い。なんだっけ、鋼制御基板、鋼制御基板、生産速度、エネルギー効率、はい、わかった。まずこれだな。40個いただきます。よかった、貯めといて。あと鋼ね、鋼も確か貯めているはず。前回なんだっけ、なんで死んだんだっけ、引かれたのか。そうかそうか。なので、パワーアーマーに積むアイテムをちょっと選定した方がいい気がするね、ちゃんとね。で、省電力だっけ、4つ、5つ、省電力を5つと、速度モジュール、はい、ゲット。よっしゃ、作ります。で、あと武器が欲しいよね。サブマシンガンとかもうね、素材何一つ持ってないからね、何も作れない。今までは呼べば来たんだけど、どうしようねこれね。コンバットショットガン作りたいね。歯車、銅板、木材。歯車はこの辺にあった気がするよ。これか。歯車と銅板は俺箱入れてたっけ？入れてないよね、多分。はい。木材っていうのは、貯蔵に入っているんだろうか。あ、そうそう、貯蔵がいっぱいなんじゃないかというコメントがありまし、まさかそんな、まさかいっぱいです、ほぼいっぱいです。増やすこれ貯蔵チェストを増やしますか。いっぱい持ってんだよね。そうそう、これはワールドロボットが運んでくれたので。いや、これいつまで増やすんだって感じだね。はい、何が多いんだ、石と壁と、あとドラム缶ね。埋め立て地も結構あんだね。そうか、あと石か、使おうね。石炭も溜まってきたな。そうかそうか、あれなんでこんな溜まってんだ、どんどん持ってきてんな。なんだこれ、なんで持ってきてんのこれ。なんかまたこれか。そうかそうか、まあまあ、ちょっとやるべきことをやったらですね、なんだっけやるべきことって、やったらですね、またちょっと石と、あとなんだっけ、石炭かを使おうね。これちょっと待って、だからね、これ金ねえといけないんだね。これね、これがあればショットガンが作れる。で、これはいらんと、また設定しておこう。木材、はい、ゼロね。で、あと何があるといいんだ、サブマシンガンあった方がいいかな。鉄板あればいいのに。鉄板ね。つうか、先にアーマーやるか。もう装備してるので、これに必要なものを入れていこう。結局何がいいんだろうね。まず衝撃の携帯核融合モジュール20個。これもうどうしよう、取るか。これ遅っ。そうか、斧ねえんだ、斧。どれだっけ、これか。鋼鉄の斧を作るの、鉄筋がない、鉄板が足りん。鉄板はちょっと必要だ、やっぱり。で、鉄板があればサブマシンガンも作れると。基本の鉄板来ました、ゲット。サブマシンガンと斧ね、3つぐらい作っとこう。んで、これに入れるやつどうしようね。まず2個かな。
2個、これを2個。はい、さあ次足速くしたいんで、やっぱり、外骨格、これは必要ですよね。なんでこんな置き方してるんだ俺は。いやー、いろ、あー、そうだ、ブループリントなくなったの痛いね。これ6個、ブループリントはちょっとなんか7個になってる。悲しいなー、あれはこうかな。あとはアーマーと、あ、なんだっけ、あれだ、あれ、ナイトビジョン、ナイトビジョンも欲しい。あれは作ってないから手作りしないといけない。赤基板ね。あ、早いわ。はい、これでナイトビジョンとシールド、シールドでね、ちょっともうロボステはいいかなと。なんか結構ここ最近ロボステのポータブルロボステつけてないアーマーを使っていたんだけど、そんなに不自由なかったので、まあいいかなっていう感じ。ナイトビジョン、アーマーを3つに、電池、電池を2個。はい、これでいきましょう。あとなんだっけ、これでいいんだよね、おそらく。前回までは外骨格7個ぐらいつけてたんだっけ。まあまあまあいいんじゃないかな、これで。はい、ということで貯蔵庫は埋まってるかも。埋まってました、ほぼ埋まってました。で、増やした。で、次、コメントいただいた内容、何やってこう、信号が置かれてないんじゃないかと。なんだっけな、原油液を新しく作ったとこだが、それだとここかな、これ行った方がいいか。行きましょう。信号か、信号はね毎度置き忘れているが、ここか。どうしようね、こう来て、この辺はいいのかな。ここは、あ、これか、これだね。ここと、なんか変な気がするんだよね。ここもあった方がいいのか、これなんか違うような、合ってるような。まあいいか、こんな感じで行ってみようと思います。はい、ということで次行きましょう。タンクの出口にポンプを置くといいっていう話なんですけども、なんでしょう、圧力的な話なのかな。なんかね、どうやらポンプの中とタンクの中の量が一緒になって流れる力が弱いとか、そういうことだと思うので、どうするといいんだろうね。まあ、ここはポンプだからいいとして、だからおそらく必要なのはここの溜めてるところから出るところとかに全体的にポンプがあった方がいいんでしょうという。これ何、これこれ繋がってないね。こういうとこだよね、におそらくあった。もうないんだよポンプとか。ポンプどうしよう。どっか、どこだっけ、結構近くで作っていた気がするんだが、これだ、あったあった、ゲットして。なので、まあ硫酸とかはいいと思うんだけど、プロパンとかもおそらくそのポンプで、なんつうの、押し出すっていう、そういうのがあるといいということだと思うんですけど、あとこれなんだね、電気いるんだよね、そこが厄介。そうですね、これか、貯めるところ、プロパン貯めて、貯めて、ここが入り口だから、出口こっちだね。ここに、こんな感じ。ポンプは電源いるのに、組み上げポンプはいらないね。なぜだって感じだけど。これで、ここの中の量が少なくても、送ってくれるとか、そういう感じなのかな。はい、おそらく、いいんではないでしょうか。やれるならやった方がいいって感じかな。はい、ということで次に行きましょう。タンクのポンプは OK。 次、プロパンのとこに不要なパイプがある。前回やったのこれか。
おおお、これか、これオーマイガー、もういいかな、合ってるかな、動いてるね。そうか、ずっと止まっていたってことだな、これ。なんか心配だな、他にも。多分合ってる。はい、 OK。 そしてラスト、石炭液化のところは、プロパンのパイプを上にずらせば石炭通るんじゃないかというやつですけども、プロパンを上にずらす、あ、これずらせるわ。あ、なるほど、ほほーん、ほほーん、いけるんですね、これで。いけんのか、そうかそうか。あ、でこっち直せば、あー、前回の私はまるで気づかなかったようですね。こうなるとここが石炭ルートになると素晴らしいですね。ここ開けて、でここ伸ばしちゃうか。あ、ラインも合ってる。何これ、素晴らしいじゃないですか。伸ばしちゃえ、こう来て、この辺こうかな。でビアーって、あ、これ直さなきゃいけないんだって。赤なんだっけ、 B だっけ、 B を押して、これをこう、おお、いけた、いけた。これ全部取んないといけないのか。そうそうか、取っちゃう。でこれの横にこれをつければいいんだな。ということは青プリントを用意しまして、あ、結構スムーズにいけんな、いけましたね。でシフトをしながら押していけばガンガンと置いてくれると。できたぜ、イエイ。あとあれか、アームか、アーム、蒸気も用意してないんだけどね、これまだ。アーム、ここしかないが、ちょうどよかったね、1個空いてた、よかったー。これも含めてぴったりだわ。あ、でもね、電気来てないよ。これが、これ大型とかじゃ、中型で代わりにならないのか。ならないのか。そうか。あ、でもいらなくね、別に。大型いらないね。なんで俺大型落ちたんだろうね。で、まあこれをね、持って。お、置けない。うおー。はい。OK。まあ、これで石炭は入った、重油も入った。重油、これあれか、ポンプ使った方がいいくさいね。これが出口だから、このここが元だね。こっちの左の方、これはこんなやり方でいいのかな。こうやればいいのかな。良いということにしてください。さて、じゃあですね、じゃあ石炭液化、このまま続けたいところなんですけども、ちょっと蒸気を用意するのがまだちょっと先というか、蒸気に関しては原子力をちょっと使ってみようかななんて、ここ来た、まあでも大丈夫か、思っている。はもうほぼなくなったね、ついに。ここも石炭だね。ここの2つがなくなったら終わりか。はいはいはい、オッケーオッケー。なんだっけ、何の話だっけ。石炭液化の蒸気に関しては原子力を使ってみようかなんて思っているので、ちょっとこれはここで一回置いときます。なのでどうなんだろうね、原油が足りてるんだったら、あ、減ってきたな。どっちが先だろう、この生成所を増やすのが先か、原油を運ぶ施設を作るのが先かっていうのがちょっとね、迷いどころなんですが、原油液やるか、先にね。いっぱいあるんだよね、液。液じゃない、あの、原油自体が。すごくいっぱいあるんで。やっちゃいたいよね、これ。なくなってる。ほうほうほう。まあ、ここも引っ張っていいよね。まあまあ、でも、パンパンですね。全然余裕ですね。あ、そういえば石どうなった、石。
まだあるね、ここね。これがなくならない限り、ちょいちょいと石が出てくるわけだ。大丈夫なのかな。あ、入ってんじゃん。おお、石持ってかれた。オーマイガー。おろし口の方でやってるよね。これか。まあ、結構入ってんな。あ、これちょっとまた見ないとダメかもな。これダメじゃない？これダメでしょ？いや、でも、大した問題起きてないっぽいけど、なんかすごい嫌なんで直そう。右向き、はい。あー、なんか、あれ、この辺の冷気使ってなかったっけ？あ、ないんだ。あ、ないね、はいはい。ちょっと、レーンを置きすぎた。しかもなんか抜けてるし。はい。で、なんだっけ？じゃあ駅やりますか。原油ちょっと増やしましょう。減ってきてるもんね。減る一方かな、これ。さすがにこの状態では、生成所の方が仕事が早いということかな。いや、減って、あ、増えたな。もうちょっと増やしてもいいのかもな。増やすか、増やそう。先に、ここで死んだんで、前回に。はい。先に増やそう。またコピーか。これを取って、まあ、一回ね、ここに置いて、ここでいいのかな？ほい。で、どこがどうなるのか。これは、地下パイプ。こうなって、で、これいらんので、これ取り直すか、もう一回。消します。ほい。これをまたバンバンと。いくつ置こうね。置けるだけ置いちゃうか。いやー。置けるだけって。まだいけんぞ、これ。ロボ捨てずらしちゃうか。ずらすぞー。やるならとことんやってやれだ。これ置いちゃって。で、ロボ捨て今外したけど。まあまあまあ。この辺にあれば大丈夫っぽい。はい。入ってねえな。下に置くか。この辺にあればいいのか。ほい。で、これ。これは置きすぎだろうな。明らかに置きすぎだろうな。できたぞ。やるならとことんやる。で、足りないのは。パイプの中の量とかも多分ダメなんだろうね、これ本当は。これか。ここですかね。前回もこれなんか手作業で直した気がするぞ。間空いてるわ。おのれ。取ってやるわ。これは、これ気をつけなくてちょっと後々嫌ですね。丁寧にね。丁寧に。てか、これ、これ消して、まるっと受けいいじゃねえかっていうね。はい。こうです。こうです。OK。んで、パイプを置くと。わか、置く場所がわからん。ここかな？なんで俺リペアパック持ってんだ？こうね。左端っこの左。ここ。ここ。ここ。こう、ここですね。オッケー、いいんじゃないか。では電柱を置いていきましょう。中型ね。届かないのか、泥道。ここ。ほい、あれ。これなんで二号機になるんだろう。あ、でもつながってってないよね、これ。繋がってないんだけど、なんでこういう置き方になるんだろうな。押しっぱなしが効かない時があるんだよね、前々からね。はい。で、繋がってないんだな、これ根元が繋がってない。これでいいか。で、あとランプ、置いちゃいましょう。これも2号機。
できた。さあこれでおそらく原油のパイプを通るとかそういう話は大丈夫っぽいね。いっぱいになってないもんねこれ。結局これ原油相当な勢いで減ってくんじゃない。ほっ、起きすぎ感がすごいが、出れない出れない。原油原油、おーどうですかね。ガンガン減ってく、ガン、あ結構まちまちだね。そうかそうか。で、あそうか、プロパンああいう風にしたってことはこれタンクもう一個置けるじゃないか。電源外しちゃったんだけどいいんだねこれ。またこんな変な置き方を。はい、これはこれで問題ないはずだ。いいんじゃないか。